聖書を開きたいと思います。使徒の働きの13章の6節から12節を見たいと思います。使徒の働きの13章の6から13章の12節を読みます。使徒の働きの13章の6節、島全体を巡回してワポスまで行ったところ、偽預言者で名をバルイエスというユダヤ人の魔術師にあった。この男は地方総督セルビオ・パウロのもとにいた。この総督は賢明な人であって、バルナバとサウロを招いて神の言葉を聞きたいと思っていた。ところが魔術師エルマという名を訳すと、魔術師は二人に反対して総督を信仰の道から遠ざけようとした。しかしサウロ別名でパウロは聖霊に満たされ、彼をにらみつけていった。ああ、あらゆる偽りと横島に満ちたもの、悪魔の子、すべての正義の敵、お前は主のまっすぐな道を曲げることをやめないのか。見よ、主の御手がお前の上にある。お前は盲目になってしばらくの間、日の光を見ることができなくなると言った。するとたちまち霞と闇が彼を覆ったので、彼は手を引いてくれる人を探し回った。この出来事を見た総督は主の教えに驚嘆して信仰に入った。お祈りします。神は時間の中ですけども、主が必要なことを語ってください。イエス様の名前によってなります。アメン。今日話したい言葉は何かというと、主の働きであるんですね。神様の働きで、主の働きっていうのがあるんですけども、その主の働きとこうワンセットになるからっていう言葉があるんですね。で、なんかっていうと、サタンの妨害です。で、これがですね、聖書読んでるとワンセットなんです。で、ここでもどうなのかって、総督はパウロとバルナバを招いて神の言葉を聞きたいと思ったんでしょ。そしたら魔術師がエルマがですね、妨害して聞かせまいって言うしたでしょ。で、それに対してパウロがこう宣言したら目が見えなくなって、で、その全部を見て総督は信仰に入ったっていう話なんですけれども、私も去年1年こうすごく振り返ってて、自分自身こう振り返ってる中でね、すごく聖霊の働きがあったところが何度かあるんですね。私が立ち会った時ものすごい聖霊、でもその前に何があったかっていうと、なんかね、すっごいもうなんでこんなことがあっていう、もうめちゃめちゃな感じで、なんかこう自分の感情とかも施策もこう揺さぶられてね、なんだ一体これは一体何なんだって言ってね、で最初分かんないからそういうふうに揺さぶられたんですけど、だんだんと分かってきたのは、まあ、これだけなんかこういうことがあるのは絶対に主の大きな働きがあるんだっていうふうに、やっと最近になってですね、そういうふうに分かるようになってくる、だんだんとは慣れてきたんですね。なので今日言いたいんですけども、何かっていうと、聖書読んでるとサタンが一番こう聖書の中で大きく動いたのは何かっていうと、独り子であるイエス様を十字架につけて殺すってところがサタンが一番大きく動いたところじゃないですか。だけどそのサタンが一番大きく動いたそのことを神が用いて逆転でですね、3日目によみがえってですね、それをこうまあこう贖いの完成したわけですね。だからどういうことが言えるかっていうと、主の働きっていうのはサタンの妨害、その前に必ずサタンは忠実に妨害してくるので、だからある意味でこの言葉は御心かどうかとかですね、これはいいのかっていうことを見分けるときに、サタン側の妨害がどのくらいあるのかとか、どれくらい例えばね、まあ、いろんなタイプがいると思いますけども、ものすごい否定的になったりとか、施策になったりとかね、そういうふうに揺さばる人もいるかもしれないし、肉体的にこう揺さばる人もいるかもしれませんけども、でも聖書を読むと必ずサタンっていう敵がいて、敵は御心を妨げるわけだから、だからどうなのかっていうと、主の働きの前に必ずそういうものがあるってことをね、覚えていただきたいと思います。でね、イエス様十字架にかかった時だって人を通してサタンに言いましたね。お前が人の神の子だったらこの十字架から降りてみろって言ったわけですね。降りるわけにはいかないわけですよね。で、十字架にかかって死ぬことが贖いの完成だったわけだったんですね。ですので、これは現実的な問題です。皆さんの生活で、ある人はね、サタンにこうアタック受け放題になんか受けてて気がついてない人もいるかもしれませんけれども、あるんです。サタンの妨害っていうか、攻撃。で、それは何かっていうと、要するに、御心を引かせたい、御心を行わせまい、
そういうような敵の意図があってですね。だからそういうでね、どうなのかっていうと、逆にそれがあるとどうなのかっていうと、サタンの妨害とかサタンの攻撃があるっていうことが、まあこれは結構見心はあるなとかね。でサタンの攻撃が大きければ大きいほど、今回見心は大きいのかなってね、そういうふうに、まあ、見ることができるわけなんですね。だから聖書でいうと、あの創世記の3章から6章から21章ですかね、もうそこまでサタンは動いてるわけですから、ぜひですね、この見心を行っていくっていう中で、ね、だってイエス様が宣教開始の前にサタンが来て40日40夜のそのこう惑わしっていうか、それをしたわけですよね。必ずね、サタンの妨害とかサタンが最初に動くと。でそこでね、落ち込んだりとか投げたりとかね、嫌になったりとかしないでね、これはちょっとこういう見心があるから進めていこうっていうね、そういうふうにですね、ぜひ捉えていただきたいと思います。お祈りします。愛聖様、今日はサタンの話を見ましたけども、主の大いなる働きの前に必ずサタンの動きがあり、またサタンが動くときに御心が私たちは知ることができるわけなんですけども、ちょっとこういろんなサタンの妨害とかそういった中で落ち込むことなく、主の御心をどうぞ全うしていくことができるように助けを導いてください。イエスの名前によって祈ります。アメン。それではどうぞお立ちください。ありがとうございます。主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の差し引き交わりが私たち一同と共に常しえにありますように。どうぞお世話になってください。それでは愛ちゃんの方から連絡事項があります。